こんにちは、はこです。今日は、皆さんがヨガやストレッチをする際に、気をつけていただきたいことについてお話をしたいと思います。今日もですね、こうちゃんをゲストにお迎えしてお話をしていきたいと思います。今日はですね、ヨガやストレッチについての話題なんですけれども、実はうちのスタジオにいらっしゃるお客様の中で、ヨガに行って股関節を痛めましたとか、フラダンスを踊って膝を痛めましたとか、あとはバレエをね、されてるお子さんがやっぱりその思春期になって、学校に行って側腕と言われましたとか、もう股関節と足首が痛いとかね、腰が痛い子も多いし、あと新体操の子なんかは、骨折しました。腰、背中とかね、っていう方もやっぱいらっしゃいます。で、ダンスとかだったら、ちょっと大変な動きをしたら、痛みが出るっていうのはなんとなく想像がつくかもしれないですけど、ヨガとかストレッチってね、健康になるために体を整えようと思って行ってらっしゃる方が多いので、ちょっと皆さんね、意外に思われると思うんですけれども、実際にどうですか？その整骨院にはそういうヨガやストレッチで痛めたっていう方とかはいらっしゃいますか？すごく多いです。はい。ね、そうなんですよね。はい。年齢問わず。年齢問わずそうですね。でもやっぱり女性が圧倒的に多いですね。はい。なんですよね。で、これ別にヨガが悪いとかストレッチが悪いっていうことじゃないんですよ。皆さんがご自身の多分状態を知らないまま多分見本の真似をすると、なったりすることがね、多いんじゃないかなと私は思ってるんですけれども、どういう方が怪我をどういうことでしますか？ヨガで多いのは、やっぱり、周りの人が頑張ってるので、それで自分自身も、ちょっとまだいけるんじゃないかな、みたいな感じで、頑張った、慣れないフォームとかで、痛めてしまうっていう方はすごく多いですね。そうですよね。わかります。で、うちのスタジオに来る方は、股関節を緩めようと思って、開くのをやった時に、自分で押しちゃったみたいですね。膝をこうやって、えいえいみたいなね、こうやってやって。で、別に先生がそこまで頑張ってやりなさいって言ったわけじゃなかったそうなんですけれども、ご自分でみんな開いてるから、やった方がいいかと思って、やっちゃった結果、股関節が痛くなって、で、結局、ヨガも行けなくなって、リハビリに行っているということだったので、やっぱり頑張っちゃう方多いんですよね。そうですね。基本頑張らない方が柔らかくなると思うんですけれども、そうなんですね。はい。そこをみんなが、先生がいて、みんながやってて、みんなはこんだけ開いてるのに自分はちょっとダメなんじゃないかな、みたいな感じで、ぐいぐいやってしまう方が、痛めているような気はしています。ですよね。はい、あと、私のスタジオによくいらっしゃる方は、行ってみました、ヨガに。だけど、周りのみんなができるから、私はもう座るので精一杯で後ろにひっくり返りそうだったので、一回行ってやめましたみたいな、諦めましたみたいな方も結構いらっしゃるんですけど、やっぱりまず自分の体の状態を知ることからですね。そうですね。ですよね。はい。で、今からちょっとね、衝撃的なお話を、ちょっとこうちゃんにお聞きしたいと思うんですけれども、はい、多分ヨガやね、ストレッチに行く女性の皆さんって、はい、もちろん体が柔らかくね、なりたいとかいう方も多いとは思うんですけれども、痩せたいっていう方もね、多いかなと思うんですけど、はい、どうですか、こうちゃん。痩せますかね、ヨガやストレッチは。ヨガやストレッチは、実は痩せる要素が入ってないんですよね。ですって。皆さん。はい。間接的に、例えば、ストレッチとかヨガをして、代謝が上がったりとか、あとは筋肉の柔軟性をつけることで、代謝が上がったりっていうのはあるんですけれども、直接的な要素としては、例えば、食事の管理で、摂取カロリーを減らしたりとか、あとは有酸素運動、歩いたりとか、走ったりとか、泳いだりとか、その心拍数を上げる要素が痩せる、脂肪を燃やすっていうのには必要なので、
なので、例えば、毎日、寝る前に30分ストレッチしてるんですけど、全然痩せないんです、みたいな人はいるんですけれども、それは痩せる要素があんまり入っていないっていうのがあります。それが例えば有酸素運動だったとすれば、ある程度食べてたとしてもカロリー消費できるので、体重落ちていくっていうのはあるんですけれども、それをストレッチだけで全てを賄うっていうのは、難しいんじゃないかなと思っています。ですよね。私、体微調律の方でダイエットを、やっているわけではありませんってダイエットを希望される方がね、来た場合に伝えているのは、その体を整えること自体がいきなりダイエットになるわけではなくてですね、その副産物として結果として自然に痩せていったりだとか足が細くなっていったりということはあるんですけど、それってその体微調律をやることでいきなりなるわけじゃなくて、例えばその可動域がね増えたので、じゃあ一歩が大きくなって歩くたびにね、消費カロリーが増えたとか、例えばその脇が固まってたけど緩んで呼吸をしやすくなったことで、そのね、呼吸のクオリティが変わって、結果代謝が変わったとか、そういうことなので、目指すところがちょっと違くって、痩せたいから、体微調律をやるっていうことではないんですよね。結果的にっていうことなので、ね、女性の皆さん、きっとね、皆さん痩せたいからちょっと何かするっていうと、ヨガやストレッチが一番、ね、取り組みやすいところにあるんですよね。今 YouTube とかでもいっぱいあるので、これでちょっと痩せられるんじゃないかなっていうので、そこから挑戦するけどあんまり変わらないっていう人は多い感じはしてますね。変わらないのはまだいいんですけど、良くないんですけどね、変わりたい人にとっては。逆に怪我をしてしまうっていう方結構いて、やっぱり自己流で見てね、やってしまって、例えばね、柔らかい先生がグイーとかいうポーズしてたら、これが正解かと思って真似しちゃうんですよね。でそうすると、そういう状態、体の状態にない方がやると無理があるわけなので、やっぱり頑張ると、見た目を見て頑張ると、不調にね、つながるわけですよね。で、じゃあ、いっぱいできちゃう人、柔らかい人は、じゃあ、腰痛とかないのかって言ったらですね、そんなことはないんですよ、実は。私がそうだったので、言っちゃいますけど、私はヨガもピラティスもね、教えてたし、バレエも踊りますけど、本でも書いたし、動画でも言いましたけど、腰痛がひどくって、足はむくむし、もう肩が凝るし、ひどかったんですね。で、私のスタジオに来る、ヨガの先生、ピラティスの先生、フランの先生、ダンスの先生たちも、皆さん実は腰痛持ちで膝痛いですとか肩こりですっていうことで実際に体微調律で自分が変わったので教えたいですって言って講座を受けてくださる方も多いんですね。多いですよね、先生とかインストラクター、実は腰痛の方。そうですね。やっぱり同じ動作を反復するので負荷がかかる場所が集中するので痛めやすいっていうのはあると思います。なんですよ。意外とね、ストレッチとかヨガは簡単そうに、まずやりやすそうに見えちゃうんですよね。まず何かから始めようって、特にあんまり外に出かけることがね、できないと、やっぱりちょっと運動不足かなとか思うと、大体皆さんストレッチやってみようかなとか、ヨガやってみようかなって思うんですけれども、まずはね、整えるところとかね、まず動きやすくしてあげるっていうところから始めないとですね、と思うんですよね。じゃあ実際にどうやってやったらいいのかっていうところをね、皆さん知りたいと思うので、それはちょっと別の動画で実践編としてね、ヨガとかストレッチとかする前に、じゃあどういうことしてからやったらいいのかなっていうことをお伝えしていきたいと思います。チャンネル登録ぜひお願いします。参考になったりいいなと思ったらぜひこのねグッドボタン押してください。質問があったらぜひねコメント欄に書いてください。ではでは。